こんにちは、新宿区長の吉住健一です。進行役の渡辺和弘です。区長、こちらが漱石参謀記念館ですね。モダンな外観で素敵ですね。ありがとうございます。9月にオープンしたばかりなんですよ。区内には新宿ゆかりの文化人の記念館がありますが、その中でも今日ここ漱石参謀記念館と今年記念の年を迎えた文化人の記念館を紹介したいと思います。漱石が生まれ育ち、その生涯を閉じた新宿区。新宿の街の様子は漱石の作品にも登場しています。生誕150年にあたる今年の9月、漱石が晩年の9年間を過ごし、三四郎、それから心など数々の名作を執筆した漱石参謀のあったこの場所に、漱石初の本格的記念館、漱石参謀記念館がオープンしました。区長、はい、建物の周りには随分植物植えられてるんですね。漱石あの草花が好きだったみたいで、あの芭蕉ですとか、あと徳佐とか当時植わっていたものをそのまま再現しています。あと、実がなる木も随分あるんですね。そうですね、あの当時の記録をたどって、あらゆるものを再現するということで、いろんな種類のものを植えています。へ、こちらが館長の鈴木さんです。鈴木さん、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。早速なんですが、鈴木さん、こちらの漱石参謀記念館についてまず教えていただけますか。あの今私たちがいるのが1階の入り口になります。入るとすぐあの等身大のですね、漱石のその肖像写真が迎えてくれます。で、1階のこちらにございますのが、漱石を知る上で、基本的な情報を紹介いたします導入展示、その他にもミュージアムショップがございます。でさらに奥に進んでいただきますと、この記念館の中の一番の目玉になっております漱石参謀の再現展示室というのがございます。これは漱石の実際にその書斎を再現したものでございます。でそれ以外にも、1階のところにはその作品をちょっと読んでいただきたいという時にですね、ご利用いただけるブックカフェ等もあります。であと2階は展示室から、地下にはですね、講座等を行いますあの講座室というのがございます。それ以外にも地下の方にはですけれども、漱石の作品、それから専門図書を揃えております、3000ぐらい冊以上あるんですけれども、図書室等もございます。ガラス張りでとても明るくて開放的で、ワクワクするような場所ですね。そうですね、あの立ち寄っていただきやすいように、あの開放的なデザインになっています。鈴木さん、こちらの見どころですとか、楽しみ方教えていただけますか。まず参謀には書斎を再現している再現展示でございますので、文豪であるその夏目漱石がですね、どんな空間で執筆活動をしていたのかっていうのをやっぱりぜひ見ていただきたいっていうのがございます。それとともに、漱石の作品にちょっとでもまた気になったところですとか、関心あったところをブックカフェ等でですけど、構いませんので、ぜひまた読んでみていただきたい、またはちょっと読み直していただく、そういったような場に、していただければというふうに考えております。一日中楽しめる、そういった施設なんですね。鈴木さん、早速ですが案内していただけますか。どうぞ。お願いします。よろしくお願いいたします。渡辺さん、この窓に面したベランダ式回廊が、漱石が執筆の合間にくつろいでいた場所になります。まさに作品を書いてる合間でここで休んでたわけなんですか。じゃあ中に入ってみましょう。失礼します。板張りなんですね。今回再現しましたのが、今見ていただきましたベランダ式回廊、それこの客間と、あとこちらの書斎になります。で特に書斎はですね、当然図面やなんかが残ってないもんですから、残された写真ですとか、あとは実際に今残っているその、遺品関係ですね、文房具含めて、そういうものですとか、それで部屋の大きさをそこから割り出したりですとか、あと本棚なんかに並んでいる本なども、写真ですとか、あと現物が東北大学等にあるものをまたきちっと調べた上で、こういった形でですね、復元再現というふうにさせていただいているところです。そんな細かいところまで。そうですね、忠実に再現するんです。こだわって再現をしております。そういうふうに説明を聞いて改めて見ると、区長、
これちょっと本の並び方が斜めになってるから直さなきゃとかっていうのも、手触れたりとかもできないですね。とてもじゃないけど。あ、そうですか。細かいな。まさに今ここに座ってらっしゃるような、そんなね、ぬくもりも感じられますね。そうですね。この書斎の隣、板の間、こちらが客間になるんですか。はい、客間になります。ここにお客様が集まってたわけなんですね。この書斎と客間では漱石を慕う文学者や教員時代の教え子が集まる文学サロンが開かれていたんです。このサロンが何という名前で呼ばれていたかご存知でしょうか。実は私聞いたことあるんですよ、はい、あの決まった曜日に会うということで、その曜日の名前がついてたと思うんですけど、何曜日でしたっけ。火曜日、日曜日じゃなくて何曜日でしたっけ。木曜日の木曜会です。そうです、木曜会でした。そうでした、そうでした、はい、それがこちらで行われてたんですね。はい、漱石は多くの若手文学者などから慕われていて、だんだんこの三本への訪問者が多くなってきたため、文科生の鈴木美恵吉さんが提案して面会日を毎週木曜日の午後と決めたそうです。こちらにですね、木曜会を描いた絵があるんですけれども、こんな風にですね、多くの人が漱石を慕って集まって囲んでたんですね。でメンバーの中には晩年には芥川龍之介などもおられました。では鈴木さん、はい、番組をご覧の皆さんにぜひ PR をお願いします。はい、はい、漱石三本記念館は今年の9月24日にまだ開館したばかりでございますが、まあ、多くのお客様に来ていただいております。でこの記念館はですけれども、あまり堅苦しくところだけではなくて、やはり気軽に例えばコーヒーを飲みながら文庫本を読んだりですとか、漱石の思いですとか、そういうものに触れていただきたいっていうコンセプトでございますので、ぜひ多くの方においでいただいて、また漱石作品の素晴らしさをここで再認識していただければというふうに思います。ご来館お待ちしております。鈴木さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。それでは館長の話にも出ました、私のおすすめのブックカフェの方へ行ってみましょう。いいですね、はい、お願いします。楽しみだな。こちらがブックカフェですね。はい、明るくて落ち着く空間ですね。はい、このブックカフェでは漱石ゆかりのお菓子などを漱石の作品と一緒に楽しむことができるんですよ。あちらの本棚から本を持ってきてここで読めるんですね。ここでは漱石の作品にも登場した銀座のお店のお菓子クーヤモナカなんかも食べられるんですよ。はあ、そうなんですか。一緒に食べてみましょう。はい、こちらがクーヤモナカですね。はい、トレーもまたおしゃれでいいですね。こだわってます。はい、では早速いただきます。はい、いただきます。うん、甘さ控えめで、上品なお味ですね。ごちそうさまでした。漱石の作品に触れて、で美味しいものもいただけて、他にもお茶や漱石が好きだった祇園棒柿を使ったアイスなどのお菓子が楽しめます。はい、皆さんもぜひお立ち寄りくださいね。ところで区長も漱石ファンのお一人と伺ってるんですけども、はい、何かお好きな作品ってあるんですか。小説も好きなんですけど、漱石の講演をまとめたこういった本があるんですけども、はい、この中に私の個人主義っていう講演の記録が残っています。で漱石の人柄が忍ばれるようなものがありまして、割とシャイな方で、自分のようなものを話をなんでみんな聞きたがるのかっていう、そういう枕から始まっていくっていう、小説の方でもそういう記載割と出てくるんですけど、非常に奥ゆかしい人柄だったんじゃないかということが忍ばれます。特に印象に残っている部分とかエピソードって何かあったりします？そうですね、講演の中身もそうなんですが、漱石は落語が好きな方で、自分は目黒のさんまのさんまに例えています。この中では自分はその単なるさんまなんだけども、目黒で食べたら珍しい、だからみんな私の話なんか聞きたいんじゃないですかって、そういう問いかけを学習院の学生たちにしているっていう講演の中身になってます。奥が深いですね。ありがとうございます。ところで今年生誕130周年にあたる新宿ゆかりの画家をご存知でしょうか。ヒントはこちらの絵画ですね。はい、
次にご紹介するのはこの絵の作者中村常の記念館です。中村常は大正期に活躍した洋画家で、下落合にあった中村常のアトリエを大正5年の建築当初の姿に復元整備したのがこの中村常アトリエ記念館です。当時の木材などで復元されたアトリエでは、中村常が使用したイーゼルや家具、調度品の複製などが展示され、またアトリエや展示室では中村常の代表作を高精細写真で見ることができます。生誕130年を迎えた今年7月にはこの記念館でガーデンカフェが開かれ、集まった多くの関係者に作品に描かれているカルピスなどが振る舞われました。下落合にあります中村常アトリエ記念館にやってまいりました。区長、中村常という画家、どういった方だったんですか？はい、洋画家の中村常は現在の茨城県水戸市の出身で、新宿中村屋の相馬夫妻の支援を得て中村屋サロンで創作活動をしていました。先ほどの少女の絵のモデルは中村屋の娘さんです。その後この下落合のアトリエに移ったんです。若い頃から肺結核を患い、また天涯孤独の身の上で恵まれた状況ではなかったのですが、闘病生活を続けながらこのアトリエで創作活動に熱心に取り組みました。結局37歳という若さで亡くなってしまうのですが、評価の高い作品をいくつも残している画家です。早速入ってみましょう。はい、アトリエの中にやってまいりました。区長、はい、天井が高くて、声が響くような大きな、ね、空間ですけども、静かな環境で創作にはもってこいですね。熱心に打ち込んだと思います。はい、こちらはエロシェンコ氏の像という作品の高精細写真です。ロシア人で盲目の詩人のバシリー・エロシェンコをモデルとして描かれた、国の重要文化財にも指定されている常の代表作です。同じような作品が2つ並んでますけど、これは？これは常の友人の画家鶴田五郎の作品、盲目のエロシェンコの写真です。このアトリエで2人同時に同じモデルを描いたんですよ。はあ、同じ人物を違う人たちが描いた作品なんですね。はい、確かに髪型ですとか、あと目鼻立ちなんかの特徴は似てますけども、色使いや絵全体の雰囲気っていうのは全く違いますから、見比べてみると面白いですね。ところで区長、7月の生誕130周年のガーデンカフェの時には小学生の皆さんがこの記念館をスケッチしたんですよね。はい、みんな思い思いの場所をスケッチしていました。では区長、私たちも描いてみましょうか。いいですね。昨年一緒におもちゃ作りしたのを思い出します。ぜひ描いてみましょう。じゃあポイント探しましょうか。いきますか。行っては見たことの、そうなんですよね。迷いますよ ね。難しいですね。こういうところでセンスが出ちゃうんだな。ね、きっとな。これじゃ分かんないよな。絵になりそうなものっていうのが一番ね、難しいんですよ。この辺にしちゃおうかな。じゃあ決まりました？悩んでます。悩んでらっしゃいましたね。どうしよう。起き上がりが随分早かったようですけども、辛いことは早く終わりたいと思います。では一緒に披露いたしましょうか。はい、いきますよ。はい、せーの、じゃん。お、区長は縦に描かれたんですね。これはタイトルをつけるとするならば入り口です。そのままじゃないですか。あ、アトリエの入り口の部分を描いたわけですね。アピールするポイントどこですか、区長？そうですね、
シャチホコです私もね、はい、そこ目行きましたよ、ほらやっぱり、みんなの海あの目を引きつけるんですねね、シャチホコなんでしょうかあれはみたいなもんですねでも特徴的ですもんね、描きやすかったですよね、私はまあ名付けて常の日常とでも申しましょうかねでも市場がすごく漂ってますね。いやー難しいですね、描くってやっぱり。でも久しぶりにこうやって描いてみると楽しいですね。そうですね、童心に帰れますね、はい、アトリエで貴重な時間を過ごすことができました画家のアトリエでこうやって絵を描く貴重な体験をねすることができました。この記念館では中村常の代表作を見られたり、当時のアトリエや居間が再現されていたりと、常の生涯や作品分かりやすく知ることができます。皆さんもこの記念館で新宿の地で創作活動に取り組んだ画家中村常に思いを馳せてみてはいかがですか。私たちみたいに、ね、こうやって外からスケッチをするっていうのも楽しいですもんね、はい、このほか区内には2つの記念館があります。また区の歴史産業などを知ることのできるミニ博物館もおすすめです。林芙美子記念館は放浪記、浮雲などで知られる作家林芙美子が昭和16年から26年にその生涯を閉じるまで暮らした家です。執筆活動をした書斎や林芙美子のこだわりの詰まった茶の間のほか、庭では四季折々の草花を見ることができます。佐伯雄三アトリエ記念館は大正から昭和初期にかけて主にパリで活躍した洋画家佐伯雄三が国内唯一の拠点としたアトリエです。大正期のアトリエ建築を今に伝える館内では、佐伯雄三の生涯やこのアトリエで創作した作品についてパネルで紹介しています。敷地の一部は佐伯公園として整備され、住宅街の中で緑に触れることができます。ミニ博物館は区内に8カ所あります。東京染小紋や江戸更紗など手染めの技法の作業や作品を見学できる染の里双葉園、熊野神社に伝わる江戸時代以来の文化財やかつての十二層の風景を紹介する十二層熊野神社の文化財、閻魔像や脱絵馬像などの文化財やかつての内藤新宿の様子を紹介する大宗寺の文化財、東京染小紋や江戸更紗など染色の技法や作品を紹介し、予約制で工房見学や体験もできる東京染物語博物館、平安時代の36人の和歌の名人36歌仙を一人一枚の絵に仕立てた36歌仙絵を社殿内の天井に見ることのできる菅神社36歌仙絵、縄文時代から奈良時代の出土品を展示する目白学園遺跡、薄い小さな絹の切れをピンセットでつまんで作る伝統工芸品つまみかんざしを展示するつまみかんざし博物館、伝統木造建築で木と木を強固に組み合わせる技術木組みの模型などを展示し、実際に手に触れることもできる木組み博物館。区内には文化や歴史を学んだり芸術に触れたりできる場所が本当にたくさんあるんですね。そうなんですよ。今回訪れた記念館は区で最近作成したこのウォーキングマップにも掲載しています。このマップを活用して記念館を含む区内の見どころを楽しみながら歩いてみてはいかがでしょうか。今回は区内の記念館についてお伝えしました。漱石参謀記念館、そしてこちらの中村常アトリエ記念館、本当に街を歩きながらその芸術に触れられる施設が身近にあるっていうのは魅力的ですね、はい、やはりその本人が活動したその現地に復元してますので、そういう意味では芸術家の息吹を感じていただければと思います。皆さんも区内の記念館へぜひお越しください。きっと新鮮な発見がありますよ。ではまたお会いしましょう。